スタートしました。皆様こんにちは。シニアコンシェルジュ協会理事の杉山です。先ほどですね、品川でシニアお気軽講話会が終了しました。今日のですねシニアお気軽講話会は初めて、グループワークというのをさせていただきました。グループワーク何をしたかというとですね、こちらにシニアライフノートがありますけども、この11ページと12ページに載っている内容、ライフプランボードと書いてある内容なんですけども、これを使ってですね、グループワークをしていただきました。13ページ14ページを見ていただくと載ってるんですけども、この何ていうんですかね、上に載っていたものを全部除去したシート、のべっとしたシートをですね、用意しまして、それでライフイベントはですね、別にこんな形で、イベントを作りましてですね、でこれを具体的にちょっと後ろに載せていますけども、こういう模造紙の上にですねこう置いていっていただいて、それで皆さんに発言をしていただくという、簡単なグループワークだったんですけども、皆さんですね、参加していた皆さんには非常に、受けが良くてですね、面白かったという意見をいただいています。模造紙に書いたのはですね、この波形のラインだけですね、試算の推移ということで、そしたらメンバーの方がですね、いやここは60歳だとか65歳だとかですね、こういう数字を入れ始めてですね、で、ちょっと今全部このカードを抜いちゃっているので余白がバーッと出来上がってますけども、それで、いやこんなことがあったよだとか、あるいはこれが心配だよというようなことを、こちらがいたした通りですね、このイベントのカードをですね、指さしながらですね、皆さんお話をしていただけたというようなことになっています。あっという間にですね、1時間半予定していたんですけども、時間の方はあっという間に過ぎてしまいまして、15分ほど超過して、終了しました。来られた方はですね、お一人を除いて全てが女性ということで、非常に楽しんで、ワークをしていって帰っていただきました。次回はですね9月の30日に行うということで、また皆さん参加するよというふうに、言っていただいて、帰っていただくことができました。次回はですね、今言いましたように9月の30日、ここ JR の大井町駅前のキュリアンで、行います。時間は10時から1時間半の予定になっています。その後ですね、もう一度グループワークを行うと、合計3回のグループワークにしたいなというふうに思っています。ぜひお時間が合えばですね、皆様もご参加ください。